庫に入れると逆効果。やりがちな食材5選。第5位、蜂蜜。冷蔵庫で結晶化して固まりやすい。風味が損なわれる可能性あり、高温多湿を避けた常温保存が最適。第4位、バナナ。冷蔵庫で皮が黒く変色する。甘みが減って食感も悪化。吊るして常温保存が基本。第3位、じゃがいも。低温ででんぷんが糖に変化。食感が変わり甘くなりすぎる。冷暗所で常温保存が最適。第2位、玉ねぎ。湿気でカビが生えやすくなる。柔らかくなって腐りやすい。風通しの良い常温がベスト。第1位、トマト。冷やすと甘みと風味が落ちる。食感がブヨブヨになる。室温13から18度までで保存が